こんにちは、コーヒーを愛しすぎた男、岩崎泰三です。いや、つい声張っちゃいますね、このスタジオで喋ると。いや、もうアホーコーヒーの看板ギラついてますが、今日なんとすごいもん見ちゃいました。もうこちらです、衝撃。なんだと思いますか、皆さん。わかりますよね、ここにいるっていう時点で、あれのあれなんじゃないかなと。ここまで来ましたか。まあ、コーヒーの世界もそうですし、和光コーヒーの進化も半端ないというところで、和光コーヒーといえばこちらの方を召喚させていただきましょう。それでは、いでよ和光コーヒー、オギャラ。こんにちは、和光コーヒーのオギャラです。いや、本物やってまいりました。いい声してますね、相変わらず。いやー、なんか、どうですか。なんか疲れてますね、全員。なんか疲れてますアッピーの顔色の悪さ、皆さんにお見せしたいぐらい。もうなんか疲れてるんですよ。戦いの後、ついに富田林和光コーヒーに到着しまして、もうずっと見たかったあのあれのあれを実物見させていただいて、ということで、すごいですね、ああいう風に作ってるんですね。そうですね。ほとんどお見せできないって。そうですね。全モザイクなのかわかんないですけど、うん、こんな感じで。よし、これコーヒー、こちらです。しかしかもなんか表面キラキラしてんね。そうですね、パラメルカとかもなんか香りがね、なんか美味しそうですよね。かなんかカレーみたいな、うん、そうですね、料理とか、まあ、あの天野フーズさんとかやってる味噌汁とかのね、うん、近いですけど、でも表面の輝きが半端ない。さあ、戻しますよ。はい、いきます。すっごい、初めて見た、こんな風になってる。ワコンコーヒー、なぜか。いやー、あれはフリーズドライってことですよね、いわゆる。そうですね、インスタントコーヒーの大きなね、作り方、スプレードライとフリーズドライがありますけど、うんうんうん、まあ、泰三チャンネルでもインスタントコーヒーについての動画上がってますけども、フリーズドライがやはり熱を加えないことによって、まあ、味の劣化を抑える、うん、風味の劣化が少なくなるとは、まあ、これは一般的なね、通説じゃないですか。まあそうですね、うんうん。で、これは和光コーヒーとしてはこの高いレベルの抽出液をその場でフレッシュなままフレーズドライにしちゃうよかけるって話ですね、はい、相当ハイクオリティな、これはだからもはやインスタントコーヒーって言っていいのかわからない輝き。そうです、インスタントってあれ結局どういう意味なんでしたっけ、あれ。お手軽、簡単、簡易的なとかいうのイメージが強いですよね。もう真逆っちゃ真逆ですからね。クラフトインスタントコーヒーとかですよ。なんすかね、僕自身もね、このまあ会社で僕やっぱ結構メイン YouTube とか焙煎か、うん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 、がメインで、特にもうやってるのはこれ代表の衣類の方なんで、そう、めちゃめちゃ詳しいってわけではないんですけど、衣類さんに語ってもらいたいな、これね社長、どうですか。あ、ちょっとね、P が入っちゃう。まあね、だから、ね、そのインスタントコーヒーっていうとやっぱね、お手軽で値段が安いって話もあるんですけど、うん、まあ逆に一周回ってね、作ってみたりとかしたら手間がね、普通のレギュラーコーヒーの何十倍かかるっていうね。本当に最高の状態でコーヒーをフリーズドライにしようとしたら、まあ、手間もかかるし時間もかかるし、うん、本当に細かい配慮が必要になってくるってことですね。まあ、確かに作り手にとっては全くインスタントではないって話ですね。作り手にとってもだし、あの回転にとっても安いものはできない。そうですね、手間がかかってます。飲む方からしたらでも、まあお手軽にね、インスタントでできるっていうコーヒーですね。それはね、はい、お手軽に美味しいコーヒーができるんだったら最高です、ね、うんうん、まあね、本当にこの状態のコーヒーを水とかお湯とかで戻して美味しいのかと、まあ そ, うですね、そもそもの話ですよ、はいはいはい、これ多分皆さん疑問に思ってらっしゃるんじゃないかなと。まあ、一般的なインスタントコーヒーって独特な味の世界観あるじゃないですか、まあ、だからあれをコーヒーの劣化って呼ぶのかどうかは別として、インスタントコーヒーはインスタントコーヒーっぽさってどうしても出てくると思うんですけど、それがあまりないっていうことを目指してる。まあそうですね、うん、やはりうまい、うん、まあ、うまいっていうか、もともとの液体に近い。そうですね、できる限りっていう話ですね。元がうまいコーヒーだったら、まあ、そっくりそのまま、まあ、できればまま、うん、できる限りその状態で持っていく、それをまあお手軽に楽しんでもらうための製品ではありますね。これが本当に実物の抽出したばかりの液体と同じクオリティ出しちゃったら、うん、世の中変わりすぎちゃうんじゃないですか。僕もめちゃくちゃ気になってて、正直まあこの開発時代でも何年もやっている中で、うん、同じ豆でインスタントコーヒーの状態のものと、うん、
レギュラーコーヒー入れた全く同じ豆に僕飲み比べたことないんですよ。入れたてのやつとってことね。そう、うん、飲み比べてない、うん、じゃあ飲み比べしてもし本当にですよこれが、うん、インスタントフリーズドライで作ったものと抽出したばっかりの液体が分かんないぐらい同じものだとしたら、うんうん、もうこれはすごいねって話っていうかコーヒー業界が変わりかねないかまですかね、コーヒーライフが変わりかねないことになっていくかもしれないですよね、うん、いや危険ですよ危険ですか。だからインスタントコーヒーはインスタントコーヒーであるはい、はい、でもまあいい感じですねぐらいにとどめといてもらわないとって危機感さえ今感じちゃうけど、どのぐらいのことをワココーヒーさんがしてしまったのかというね、今回この動画で実際に飲み比べしちゃいます。これ気になりますね本当に。まあこちらにちょっと用意してるんでね、スタンバイしてくれているってことはこのコーヒーになる前のそうですね抽出液を今この場で作っていわゆるまあこれがね、うん、コーヒーの粉ですよね、うんうん、こちらを抽出してまあいろいろまあフリーズドライにかけてこの状態になっているわけなんで、さすがにわかるでしょ。うん、まあまあまあさすがに、ね、視聴者の方全員さすがにわかるでしょと思ってると思うんですけど、ね、やってみましょう。やってみないことには始まらないですから、そうですね、一旦ね飲み比べてみたいとりあえず。じゃあお願いします。お願いします。沸いた沸いた。ここからスピード勝負です。さあえこれが今出来上がったばっかりの状態、はい、急にこっからガンガンね、ちょっと今もう出来上がり、出来上がったばっかり。そう、普通はここに乾燥剤入れてすぐパッキングして一切水分吸わないように加工するんですけど、空気中の水分吸っちゃう問題。はい、あの入れながらいきましょうか。お願いします。えちょっとどういうルールでいきますか。じゃああれですね、とりあえず太蔵さんにドリップしてもらいます。今回使う俺がドリップ、はい、この豆が何かも分かんない。ブルンジ、ブルンジだからいわゆるざっくりした情報しかない。ブルンジナチュラル、ブルンジのナチュラル、でデベロップ、ま、1分20秒イチャゼギリ残ってます、ま、すっげー軽いっていうやつを入れてもらって、僕それ味見させてもらって、うん、でできるだけ僕その濃度感にこれ入れて同じカップ量作ろうと思うんで、これがこうなったってことでしょ。あ、そういうことです。これこれすごいよこのツーショット。じゃあ入れますよ、はい、これじゃあどういう風に入れるかはお任せってことで、はい、あ、お任せします。で僕それちょっとだけ味見させてもらって、でまあ濃度感を調整して、うん、その2つでちょっと飲み比べてみようと思うんで、じゃあ行きましょう。お願いします。これ焙煎後どのぐらいでしょう。ブルンジなんで2日前です。2日前、じゃあまあ結構普通に入れちゃっていいですか。全然大丈夫です。膨らみます。多分そんな結構いい感じです、ね、いい感じですよね。いい感じというか、う、ね、膨らむんですか。いい感じでございますよ。じゃあだいたい2分30秒ぐらいで、これ今、うん、量はどのぐらい入ってるんですか。量、あ、ごめんなさい、 20g です。何も情報開示しない。じゃあいわゆる本当にいつも太蔵がやってるドリップでやってぐらいで、はい、いけると思います。20なんで2分半で、まあ注ぎで300注ぎましょうか。はい、全然大丈夫です。うん、でもさっき軽くポテトだけチェックしたんですけど出てないですよね。うん、香り全然大丈夫ですよね。そうそうそう、このブルンジルワンダね、本当にディフェクトの味が怖いんで、たまにやっぱりあるんですよ今でも。たまにっていうかそこそこありますよね。ありますね。ブルンジルワンダね、引いた瞬間にちょっとこう生のじゃがいもであったり土臭さというか、うん、が出る。そんなリスクのあるコーヒーをあえてフリーズドライにしているこのチャレンジ、はいはい、もう商品化製品化してるんですか。製品化、まあ元よりうちはその OEM っていう感じで、うん、自社商品とかは作らず、まあ、うん、いろんな、ね、コーヒー屋さんから豆を送ってもらって、まあ今までは例えばラテベース瓶詰めのコーヒーにして会社で、今回はこれの一覧になるんで、どういう姿で出荷されるんですか。これはね、個包装みたいな、まあ現状いろんなそういう包材とかはまあいろんなね考えてはいるんですけど、まあスティック状であったりとか、うん、仮でこういう形で個包装でもすぐ充填もして、うん、一切水分吸わないようにっていう感じで、要するにこうドリップバッグとかが今まで入ってたような、まあ、そういう感じ、パッケージの中にそうですね、フリーズドライ化した、はい、フリーズドライしたコーヒーの抽出液がそうですね入っている。なんか広げる手間もなく、うんうん、まあ、あと一番いいのがこのフリーズドライっていうのは水でも溶けるっていうのがあるんで、あ、そう、インスタントコーヒーのさっきの作り方、スプレードライとフリーズドライ、うん、スプレードライっていうのは
そうバーって霧状に噴射したコーヒーに熱風を当てて40メーターぐらい下に落とすっていう、うんうんうん、それで下に集まった粉を集めるんですけど、うん、あれって粒子が細かすぎて水に溶けないんですよ。スプレードライはその分まあ、それもあるし、スプレードライは温度をかけるか、そうですね、熱も加わるっていう、劣化っていうのはどうしても、ね、そうですね、それもありますね、風味が飛ぶっていうね。だからエクセラーとかは、うん、まあ、あれややこしなんですけど、あれも2分3あだすレギュラーソリューブルって言って、うん、失ったコーヒーの風味を補うために、うんうん、そこに微粉を入れたりしますね、コーヒーの微粉末を、ね、コーヒーの粉を細かくしたものが入っていて、そうですね、最後にカップの底にねちょっと残ったりとかね、残ったり、うん、あれはレギュラーソリューブルっていう、あれがまたいろんな工夫をしてと戦いがね、コーヒーを作ろうとしているわけですよね、うん、ネスレがインスタントコーヒーうん、業界を抜けたあれですね、うん、そう連盟を、ちなみにこのフリーズドライ冷たいものでもってことは冷たいミルクにもダイレクトで溶けます、溶けます。それがやっぱフリーズドライのもう一個スプレードライでもアグロマネーションっていう、うん、ちょっとこう固めて粒を大きくするやつがあるんですけど、それだとスプレードライでも溶けるっていうのはあるんですけど、うんうんうん、フリーズドライはそういうことせずともパッて溶けるっていうのが一個の特徴ですね。インスタントコーヒーでいうといただきます。これは飲んじゃダメなの？あ、もうちょっと待ってください。僕ここに飲んで、うん、この濃度感でちょっとグラム数、まあ大体140ミリが推奨なんですけど、もしかしたら濃いかもしれないんで、割れながらうまいな、ちゃんとしてるわ焙煎ちゃんとしてるわ、割れながらびっくりした今、ブルンジブルンジちゃんとしてるわ、うまって、うん、ちゃんとしてる、飲みたいけど仕上がったもの飲めない、はい、待ってくださいね。この今僕濃度感覚えたんで、ここに対してまあ普通なら140ミリなんですけど、ちょっと気持ちやっぱね、酸がよ、はい、倍数うまいわ、出てるんで、甘み、うん、綺麗に振れば出てますね。いや、ルワンダ、ブルンジあたりのあの特徴が、はいはい、東アフリカの、ね、内陸の、うん、お湯が全然足りなかったですちょっとここら辺で調整してますね。なるほどなるほどなるほどな。いや、さすがに完全再現は無理でしょ。これでも完全再現されてなかったとしても、え、どっちだろうって思った瞬間にこのフリーズドライの勝ちっていう感じするよね。最終的に見抜いたとしても迷ったら負け、うん、こっちはね、うんうんうん、いや何の負けだか全然わかんない俺が負ける理由がわかんないですけど、迷ったらフリーズドライが勝ち、うん、そういうルールですね。 OK、 じゃあちょっと大佐一回後ろ向いとってもらっていいですか。ちょっと印つけるもんがないのでカメラにだけ、お見せします。ちょっと目つぶってます。はい、お願いします。じゃあ行きますね、はい、こちらが今入れたインスタントコーヒーの、こちらが太蔵さんが入れたドリップ、それを今からシャッフルします、うん、おー、じゃあすいません、じゃあ目隠しをお取りください。え、俺が、はい、チェックすんの、はい、もう一人ぐらい審査員欲しいね。もう一人ぐらい、もう一人ぐらい召喚しましょうよ。じゃあ、はい、アッピーさんにも出しますね、うん、じゃあアッピーさん目閉じてもらっていいですか、はいはい、アッピーさん出すやつ、こっちがインスタントコーヒー、こっちが、太蔵さんが入れてくれたコーヒーです。はい、どうぞ。さあ、印もついてないの？印ちょっと、はい、なかったです。なので、みんなさんに見せて分かりやすくやってます。右か左で？はい。なるほど。じゃ行ってみましょうか。それでは皆さん、飲みくるら。さて。香りの傾向は若干やっぱ違いますね。飲んでみましょうか。なるほどね。なるほど。感じはありますね。うまいけどね、これ。うまい。
なるほど。傾向はやっぱりちょっと出ますね、フリーズドライの傾向。弱。若干は出ますね。弱は出ますね。どっちだろうとまではいかなかったけど、そうですね、正直言ってどっちもそれぞれのなんか液体としての良さを持ってるっていうか、逆にフリーズドライの方がいい面ない。多分ね、僕、うん、はいはいはい、はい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 、迷わないなって気がしますね。アッピーさんも当たってます。僕も今ちょっと思いました。分かるには分かるけど、フリーズドライの方がなんかちょっとこうカラメルっぽい甘さが出てて、ね、正直どっちが好きっていうアンケートを街で取ったらこっちの方ですね。これ分かんない、ね、多分こっちの方がめちゃ、なんだろうな、酸が立ってるんですけど、液体がスペシャルティコーヒーの酸、うん、この特徴的なフレーバーが生き生きと出ていて、コーヒー屋的には正しい姿かなっていうのはあるんですけど、飲んだ時に僕も今フリーズドライしたものの飲みやすさよ、イコールで結ぶ味がイコールってのは難しいですけど、うんうんうん、多分むしろ僕こっちの方が受け入れられるんやろなっていうのはすごい感じた。僕の今ブルンジ飲んでめちゃくちゃバランスよく飲みやすくまとまってる。むしろそうっすね。フレーバーは若干減少してるような気がしますけど、このフレーバーが欲しい人なのか、うん、別にそれ関係ないよって人なのか、うん、むしろ甘み主体になってて、そうですね、あとボディ感っていう点では逆にこっちの方があるかもしれないですね、うん、重たさというか、若干口当たりが今入れたてのコーヒーのが滑らかさがある。あ、まあまあ確かに確かに、ここまで近づいてきてんだ。そうですね、近づきはしてますね。これさすがにコーヒー屋だからいろんなポイントでこうね差を比べて違うっていうのは分かりますけど、これ果たして街で飲んでもらって一般の方がみんな違いを突き止められるかって言うと分かんない領域。どうなんですかね、これどこまであるんですかね。そうそう、そういうね実験をし始めた方がいいかもしれないですね。だから一番いいのはあのラテとかと合わせてもらうことやとはまあ思ってるんですよね。そうだね、そのまあこれは完全に社長の受け売りにはなりますけど、いわゆるそのカフェラテ、おうおう、でそのエスプレッソとフォームのミルク、うん、スチームのミルクを合わせるじゃないですか、うん、ってなった時にエスプレッソってもちろんお湯で抽出しているんで水分がもちろん出てきて、そこに牛乳合わせるじゃないですか、いわゆるその味自体が若干その水伸びウォータリーとまでは感じないですけど、味自体はもちろん伸びてるはず、まあ成分の中に水が入ってるから、うん、そうですね、水が入ってないラテができるの。まあ、そういうことですよね。牛乳だけの水分でラテが作れるみたいな、さっき言ったように水にも溶けるんですよこれ。え、そしたらラテになった場合本物を上回る可能性はある。そうですね、だから普通のドリップコーヒー、まあこれが正しいアプローチなのかは分かんないですけど、ドリップコーヒーにはない分かりやすい甘さっていうのが若干出てるじゃないですか。出てる出てる。これがそのカフェラテの牛乳と合わせた時に、いやだからもう今本物って自分で言いましたけど、何が本物か分かんない状態になってきました。まあまあそうですね、だってこれコーヒーのエキスが 100% 凝縮してるから。そうですね、水が入ってないわけだから。まあ水ないです。こっちが本物の可能性あるね。ああ、た確かに確かにね、フリーズドライしたものこそがコーヒー成分 100%。 そうですね、水だって 98% ぐらい水がもうなくなってるわけですから、ラテにおいてはもしかしたらこちらがコーヒーとしての本物であるもしかしたらっていう認識になる時代来るかもしれないですよ。いや、ブリックス系あるじゃないですか、うんうんうん、あれで、まあ、1.8 とか 1.6 とか出ると思いますけど、その 1.6 の部分なんですよ、うん、水以外やからそういうことですね。固形成分というか、すごいことになってきたね。これがですね、これがだからコーヒーに含まれてる 1. 何パーの。上原さん、コーヒー屋としてこういうことやってていいんですか。僕どうなんすか。いや、僕はありだと思いますけどね。俺もありだと思っちゃってますけど、うん、単純にね、これはなしだろうって思う方も当然いるよ。もちろんもちろんこれはねいると思いますよ、うん、相当なことをしてますね。だからね、いろんなねコーヒーの加工幅というか、それこそね日本の技術であったり商品を売るってなった際に、まあ特にカップ売りを海外に売るって結構難しいじゃない、水運ぶんで重たいし運賃もかかる、うんうんうん、ってなった時に自分のコーヒーをもちろん豆で輸出できるのは、まあ、一番いいっちゃいいですけど、もっとライトにその店の味を国外に輸出したいってなった時に、まあ、この状態とかになってそのまま伝えれれば、その
送料とかも安いですし、いや本当そうですよ。だってその店の味って、うん、焙煎豆の時点で味にはなってないんだから、まあまあそうですね、うん、液体にするところまで店の味、バリスタの味、ね、職人の味なんだから、うんうん、液体にした状態をどれだけ広く届けられるかって一つ課題じゃないですか、うん、そうですね。ただ水ってやっぱね重いんで、あだからどんな水がそこに加わるのか、あそうですね、何で戻すのかでもちろん味が変わるありますね。それは意図した通りにならないかもしれない、うんうんうん、じゃあ水は水のボトルとして付属して、そうそうそうですね、日本の水も一緒にね、そうですね、まあ、あとは何にせよ ね、その酸化とかっていう点からはもうおそらく結構、まあ、言ったら劣化っていうのはね、うん、水分が入ってないんで、もちろん滅菌とかしたら水分も常温でね1時間、うん、1年とかいけたりしますけど、まあ、この状態が乾燥なんでね、腐ることはもうない状態ではあるんで、流通っていう点で、ね、面白いことになってきたな、うん、もう面白くてしょうがないですね毎日、まあ、そうですね、面白すぎて疲れちゃってるんでしょ毎日、そうですね、まあでも本当にねこれに関してはうちの代表がずっとねこもってやってるんで、僕はその間ずっとひたすら焼いてるだけなんで焙煎じゃあちょっと後でそうですね、ちょっとまあ残ってるのも、まあ、もう一回飲み比べてみて、いろいろ話聞いてみたいなと思います、はい、皆さん今日もすごい刺激的な動画になりましたね、また続編、これあの牛乳で戻してみる編ぜひやりたい。そうですね、だからサンプル送ってくださいよ。もちろんもちろん。そうだから買える状態になったらそれも教えてほしい。そうです、言ったら発注いただける状態ってことですね。あ、うちで、うん、まあでもそうじゃないですか。うち個人ではその PB とか NB はないんで、直接は売ってないんだ。そうですね、和光でもサイトでは出してない。いや出してないですね、基本的には。だからさっき言ったようにしましょうか、 OEM なんでね、成り行きで濃度でフリーズドライやることになりそうな雰囲気でまたぜひちょっと続編はね皆さんお届けしたいと思います。いやー面白い、本当に面白いことがありすぎてもうたまんないですね。だからコーヒーの可能性の一つですよね、うん、ほんとそう、可能性の塊ですよ、もうコーヒーという存在自体が。いや皆さん今日も最後までお付き合いいただいてどうもありがとうございます。それではまたお会いしましょう。ハッピーなコーヒーライフを。よいしょい、ちょっと弱いねちょっとなんか今日僕おとなしかった気がするな非常に